の中で一人ぼっちだって感じるより一人っきりで孤独を感じる方がマシ。あいつらと関わってると面倒ばっか増えて何もメリットなくって、どうせいてもいなくても離れるのは怖くなったんだね、その人たちと。だから先に離れちゃったんだ。変な人ね。そう、なんでこんなこと喋ってんのか分かんないわ。なんか懺悔室にいるみたい。あんた牧師の経験ある？